君が合体してる。こっちに引っ越しすんなかったんに。よいしょ。じゃーん。完成。暗黒魔界ラーメン、美味しそう。これはスキーとかスノーボードの帰りっていうか、お昼ご飯とか車の後ろとかでさ、こう作って食べたい。これは絶対にうまい。じゃあいただきます。完食。ごちそうさまでした。めちゃくちゃうまい。これは卑怯。風呂行こう。じゃがいも、ネギ、じゃがいも、ネギ。毎度こんにちは。キャンプしに来た。なんと八田川温泉の割引券をください。どうぞ、こちらにございまありがとう。す。2、3枚。2、3枚。まあ、一グループなんで。なんか言っていいよ。何を言う。本日からてか今日から西日本巡礼1000キロ萌えキャラ巡りというのを始めました。ぜひ回ってみてねと、こういうのです。かわいい。完全に宣伝です。カットされるかも。寒っ。ビール飲みたい。生き返った。よし、焚き火しよう。
シーズンインに乾杯。はあ、最高。うわー、やばー。
うんまっマジかこれ。暴力的な味。これはやばい。うますぎる。うまー。いやこれはぜひみんなに真似してほしい。作ってほしい。本当に美味しいから。